どうもこんにちは、しゅんじです。今日はね、めちゃめちゃ面白いラインナップのトミカ事件を解決警察車両コレクションを見ていきます。ラインナップがね、トヨタハイエース覆面パトロールカー、ハイエースの、覆面パトロールカーバージョンと、あとね、スズキジムニーの巡回パトロールカーに、ホンダ NSX-R パトロールカー、あとホンダ VFR の黒バイの4台となってますね。めっちゃラインナップ面白くないですかこれ。はい、箱の横こんな感じになってまして、あと後ろですね、後ろにもセット内容が書いてあって、で、下の方に材質表示が書いてますね。それでは取り出して見ていきます。ではまずはバイク見ていきますね。ホンダ VFR の黒バイです。色がね、黒色になってて、黒のソリッドですね。ヘッドライトね、シルバーに塗装されてます。でポリスホンダって書いてて、フロントフェンダーもねちゃんとあって、ホイールのデザインがねかっこいいですね。でタイヤくるくる回せます。でフロント部分こんな風にね稼働するようになってて、横ランプがあって、これ赤色なんですけどパール入ってそうですね。めっちゃ塗装綺麗で、ウィンカーがあって、その上 VFR ってね、書いてますね。で、メーターもね、ちょっとだけ塗装されてます。細かい塗装じゃないけど、うん、なんかちょっとだけこう枠がありますね。で、タンクの横ね、ホンダのマークでホンダって書いてあって、あと白色の、ラインが入ってますね。タンクすごい綺麗な塗装になってる。で、シートはなんかね、ツヤ消しになってますね。で、下の方ね、エンジンはシルバーに塗装されてて、そう、チェーンのところとかもう全部ね、シルバーになってる。これ、VFR はどうなんだろう？ベルトなんですかね？チェーンなんですかね？そこはちょっとわかんないですけど、うん、この辺もね、シルバーに塗装されてますね。で、サイドのスタンドがあって、後ろにはボックスがね、2個ついてますね。かっこいいです。これ開いたらいいんですけどね。で、テール赤色なんですけど、この、ランプの色と同じで、パールが入ってますね。入って、反対側マフラーで出てて、かっこいいね、形ね、いいですね。はい、で、こんな感じになって、後ろのタイヤもくるくる回せるようになってますね。ちゃんとね、スタンドがあるから、こう、立たせることができるようになってます。白バイを横にね、並べるとこんな感じ。形はもう全く同じで、色が違うだけですね。次はトヨタハイエース覆面パトロールカーの方を見ていきたいと思います。色はねシルバーで、メタリックの目は中目ぐらいですかね。そんなに粗くないですね。で気になるのがちょっとね、クリアの光沢感がなくて、ツヤ引けした感じになっちゃってるのがねちょっと残念ですね。でヘッドライトクリアレンズになってて高級感ありますね。でグリルのところをメッキ調、これボディ色と同じシルバーじゃないんですよ。メッキ調っぽいね塗装になってますね。で、トヨタのマークがあって、ガラスはスモークの入ったガラスになってますね。で、ホイールはノーマル形状です。で、サイドの造形もね、よくできてて、アウターハンドルにサイドのレールですね。で、下の方ね、ハイエース、よくね、当てる方が多い、この下の方ね、ここの造形なんかもね、よくできてます。はい。で、後ろ、テール赤色に塗装されてて、でね、バックドア開かないんすよ、この車両。そう、トミカのね、ハイエースの車両でバックドア開くのありましたよね。これ開かないですよね。で、ガーニッシュがあって、リアバンパーは黒色になってますね。で、ハイマウントあるけど、赤色にね、塗装とかはされてませんね。残念。で、横のガラスが大きいから中ね、よく見えるんですけど、ちゃんとね、セカンドシートがあって、ベンチシートになってますね。で、覆面パトカーということで、屋根にはランプがついてますね。いいね、これね。ハイエースの覆面パトカーってめちゃめちゃ珍しいですよね。で、底面はこちらで、ナンバー113番、スケール64分の1って書いてますね。ギミックにサスペンション機能がついてますね。タイヤもあるんで、手転がしで遊ぶこともできるようになってます。クラウンのね、覆面パトカーはよく、走ってたりするんで、なんとなく覆面かなとか、こう、分かったりしますけど、ハイエースの覆面はね、僕絶対気づかないと思う。めちゃめちゃ珍しいですよね。いや、面白かったです。で、次ね、3台目見ていきます。これも面白いですよ。人気の車両。スズキジムニーの巡回パトロールカー。結構これね、ギラギラしてて、目が粗いですね。で、クリアは、これはマシかな。さっきのハイエースよりマシで、すごい綺麗ですね。そう、ジムニーね、フロントの形めちゃおしゃれですよね。かわいい。丸めのね、ヘッドライトがすごいかわいいですね。で、ホイールはノーマル形状じゃないけど、ちょっと似た感じの、デザインのホイールになってて、タイヤはこれブロックタイヤかな、こうね、ギザギザになってますね。
でフェンダーのとこサイドマーカーはぷくっと膨れてます。でフェンダーとクォーターのとこもねちょっと膨らんだ形になってて、この辺の造形なんかもいいですね。で横にね、警視庁って書いてます。はい、でくるっと回して、後ろのテール赤色にね塗装されてて、リアにスペアタイヤがあって、で、スズキ、あとジムニーって書いてて、そう、後ろのドアのヒンジなんかもちゃんとあってね、この辺の造形がね細かいです。で、くるっと回して反対側にも警視庁って書いてますね。でガラスがちょっとスモークの入ったガラスで、右ハンドルで中黒色ですね。ルーフには、赤色灯がついてますね。かっこいい。ジムニーに赤色灯がついてますよ。いやー、これジムニー乗ってる方めちゃめちゃ嬉しいんじゃないですか。かっこいいっすね、本当にね。で、ナンバー14番のスケール57分の1って書いてますね。はい、こちらギミックにサスペンション機能がついてます。たまたまね2019年に出た、スズキジムニーが置いてあったんで、こちらと見比べたいと思います。そう、ジムニー買うならこの色かなーって思ってたキネティックイエローのジムニーですねを横に並べると、屋根にランプがついてるだけでなんか雰囲気全然違いますね。かっこよくなってる。まあ、あのベース自体は変わってませんけどね。で、横に警視庁って書いてるか書いてないかの違いぐらいですかね。あと色はまあ当然違いますけど、はい、後ろから見るとね、こうランプ隠すと全く同じですね。ジムニーもね、やっぱりね、人気高いから、こう、いろいろ出てきますよね。86とか、シビックとかみたいな感じでね。いや、今後他にもなんかまだまだ出てきそうですね。では最後、NSX-R パトロールカーを見ていきます。色が白黒のソリッドのツートンですね。で、クリアのね、肌と、あと光沢がすごい、めちゃいい、これは。テカテカです。で、ヘッドライトがクリアレンズになってて、高級感ありますね。で、フロントバンパーの形もいい。で、くるっと回して横に警視庁って書いてて、ホイールはスポーツタイプですね。で、後ろのテールの形僕好きなんですよ、これ。で、赤色のね、クリアパーツになってて、真ん中にホンダのマークですね。で、マフラーは2本出しですね、左右。で、羽があってね、めっちゃスポーティーです。はい、で、くるっと回して、反対側にもね、警視庁って書いてますね。で、ガラスはクリアガラスになってて、なんかよく見えるようになってますね。右ハンドルで、黒色となってますね。で、ダッシュ周りの作りもね、結構細かいっすよ。で、ルーフには、ランプがついてますね。はい、で、くるっと回して、ナンバーは81番、スケール59分の1です。こちらギミックにサスペンション機能がついてます。いやー、やっぱりねこの方の NSX はね形いい、かっこいい。まあ、今のもねいいですけどね。そう、僕はね個人的にこっちの方が形は好きですかね。こちらトミカ事件を解決警察車両コレクション4台見たんですけど、面白いラインナップになってましたよね。軽自動車にワンボックスにバイクにスポーツカーで、この、NSX に限っては新しい車両じゃなくて、これなんで古い車両を使ったのかっていうのがね僕すごい気になるんですよね。いや今後こんな感じでセット商品の中にはこう面白いちょっと古めのやつとか入れてくるのかなって思ったら、これから出てくるギフトセットがもう楽しい趣味で仕方ないですね。工事車両のダンプカーとかもちょっと古めのダンプカーとか入ってきたら、大人からね子供までこうね一緒に楽しめるね商品になっていいと思いますね。このセットはね本当にワクワクしながらね開封することができました。はい、ということで、今回はこの辺で、よろしかったらコメント評価グッドボタンの方よろしくお願いします。あとチャンネル登録ボタン横にありますベルマークのチェックの方もよろしくお願いします。じゃあまたね、バイバーイ。